してみたり浮くを求めたりなっちゃうね I haven't sung this in so long 何がきっかけでどんなタイミングで二人は出会ったんだろうやるせない時とか心もとない夜できるだけ一緒にいたいのさ頑張ってみてよやられるだけ頑張ってみてよ少しだけなんだかんだ言ってもつまりは単純に君のこと好きなのさララララで The reptilian emperor. Get me out of here